縛りってのは、体は眠っているのに脳は起きている状態のことよ。だから意識はあっても体は動かないの。それは目を開いたと思い込んでるだけで、本当は夢を見てるの。脳は活発に動いている上に、体が思うように動かないっていう恐怖心があるわけだから、その2つが重なって、いかにも突飛な夢らしい夢をはっきり現実に見たと思ってしまうわけ。さっきも言ったでしょ、強く強く思い込むことで現実なんてものは簡単に歪められてしまうの。うん？その顔、まだ納得できないって感じね。まさか僕には霊感があるんだとか言い出さないよね。ちょっとマジ？言い出すつもり？わかったわかった。でも突然薄桃色のエクトプラズムとか吐き出したりしないでね。あとそれから、ここでは奨励行為も禁止。ポルターガイストとか起こったら、せっかく止めたネジが外れちゃうかもしれないから。信じてないから詳しいの。私の知識は防御のためにあるんじゃない、攻撃のためにあるのよ。つまり幽霊とか超能力とか UFO とか、そういうオカルトを信じきっちゃって、あっちの世界に行っちゃってる人いるでしょ。私の知識は彼らをギャフンと言わせるためにあるの。論破するために敵の情報を仕入れてるってわけ。大学で考古学を専攻したのもそのためなんだから。私はまだ1年生だから、基礎授業がほとんどなの。教授の講義を聞いたり、実習で発掘調査に参加したりしながら、考古学とは何なのかってやつをみっちり叩き込まれてる最中なわけ。聞いたことあるも何も嫌っていうほど知ってるよ。レムリアっていうのは、紀元前2億年から5000万年に存在したと言われる幻の大陸のこと。その大陸では現代よりもはるかに高度な文明が栄えていたが、何らかの原因により一夜にして海の底へと没したとされている。学者の中には、この大陸こそ人類発祥の地だとか主張してる人もいるらしいけど、まったく何言っちゃってるんだか。そんなことありえるわけないのにね。当たり前でしょ。考古学的にも地質学的にもほとんど根拠がないんだから。ちゃんとした研究が進むにつれて、説得力はどんどん失われていって、もうまともな学問の分野では廃れきってる説なのよ。現実ってのはね、おとぎ話とは違うの。宗教なんかもそうだけど、神秘主義者たちが熱っぽく語る話ってのは往々にして夢物語なのよ。そもそも根拠がないんだから、何を言っても構わないって発想なんだろうけど、疲れた疲れた。
たが凝ったぞなもし。さっきの話？レムリアのこと？ひょっとしたら少年ってこの手の話がものすごく好きだったりする人？はいはい。で、何でしたっけ？いけないいけない、危うく私まであっちの世界に行っちゃうとこだったわ。もっとバカ的に、バカ的に。うん、よし、これでもう大丈夫。オッケーオッケー。要するに君はバベルの塔と同じだって言いたいわけね。旧約聖書の創世記ってお話に出てくる塔のことよ。そのお話の中で、人間は自分たちの栄華を誇示するために高い高い塔を作ろうとするの。天にも届かんばかりの巨大な建造物。でもそんな人間の行為に神様が腹を立ててしまった。人間の分際で生意気だってね。かくしてその塔は神の力で破壊され、工事は中止させられちゃいましたと。これがバベルの塔の神話。だとしたらそれはきっとシバ神みたいな神様の仕業ね。破壊神にして再建の神シバ。千を超える無数の異名と四本の腕、四つの顔、三つの目を持つヒンズー教の三大主神の一人なの。再生のために自ら世界を破壊してしまう神様なんだけど、その破壊が徹底されたものであるほど次に大きな可能性を秘めた存在が生み出されるらしいの。多分ね。だからもしレムリアが神様の怒りで海に沈んだとしたら、そんな神様が滅ぼしたんだと思うのよ。ほらほら、手が止まってるぞ。とっとと手を動かす。じゃあ今度はこのボルトを締めて。概念はシバ神だけに限らず、仏教やヨガの世界にも存在してるらしいの。透視能力、遠隔視、スーパービジョン、霊の知覚、未来視、過去視、神がかり的な力の源であったり、あるいは厳しい修行の末に習得できる超能力だったり、諸説いろいろあるんだけど、それらに共通して言えることは、言うなれば人知を超えた存在、超人の象徴ってわけ。星って第三の目を？